ここがモグラ。お帰りなさいませ、ご主人様。って先輩。お前、三日間も姿くらましてどこ行ってたんだ。なんだよなんだよ、誘拐されたんじゃないかって心配してたんだぞ。しかも隣のクオリティの高い三次元は誰だよ。犯罪の匂いがするぞ。こら、妄想も大概にしろや。しまいには訴えられっぞ。マジかよ、秋葉の噂話ってガセじゃなかったのか。噂話って？おい、知らないのかよ。ポツリの書き込みであっただろ、さらわれた奴が化け物になって人を襲うっていう、あの話だよ。そんな、彼らは人の生命エネルギーというと大げさですが、人が持つ情熱や関心といった活力を奪います。じゃあニュースでやってた無気力状態で発見された人たちっていうのは、そのまがい者という奴らに襲われたってわけか。おそらくは。私知ってます、これが手術は上手より金なりってやつですね。正解は事実は小説より木なりだよ、カティちゃん。しかしあんた変なバイトに行くわ、そのバイト先で怪しい薬使われて挙句に化け物にされるって、どこまで抜けてんのよ。アルティメット間抜けよ、間抜けヘビー級世界王者よ。まあまあトーコ落ち着けよ。まあ限定グッズに釣られるなんておめえらしいとは思うがな。それってどんだけみんなに迷惑かけたと思ってんのよ。状況わかってるのあんた。まあこの二人はとりあえず放置しておくとして、まずは自己紹介でもしておこうか。僕はユウト、橘ユウトって言うんだけど、君の名前を教えてもらえるかな。私の名前は雫、時風雫と言います。僕たちは通称秋葉自警団って言って、ボランティアで秋葉一帯の見回りをしてる集まりなんだよ。こいつもその一員で、この店は僕たち自警団メンバーのアジトみたいなものさ。そしてこの俺が自他ともに認める自警団の中心的存在、橘海人ってんだ。よろしくな。優斗の双子の兄で、なおかつ俺様の方が完全上位互換なのだ。どこがだよ兄貴、今浪人中だろ。黙れ、そして腐れ。兄より優れた弟などおらぬ。世界の法則はそれを許しはしない。私カティ・ライコネン、シャポンのクールビズ・デ・カルチャーをベッコアムするためフィンランドからカムカムインだよ。ん？日本のクールカルチャーを勉強するために来日したって意味らしいよ。わしは杉山喜八、この店ゲームも遊べて酒も飲めるバーモグラを仕切ってる。気軽にマスターと呼んでくれりゃいい。まあ
的なおじさまとか呼んでくれてもいいけどな。 FBI の凶悪犯リストに載ってそうな顔だけど。おい、実はいい人なんだぜ。フォローが遅いぞ。私は詐欺坂東子、このアホの幼馴染というか腐れ縁よ。みんなからは東子って呼ばれてるわ。こいつを助けてくれてありがとね。いえ、偶然助けたようなものですから。あとはもう一人レアモンスターみたいな団員がいるけど、まあそのうち見かけると思うよ。しかしこれからどうするよ。秋葉を化け物がうろついてるって警察にでも駆け込むか。信じてもらえないでしょ。おいおい、ここに生き証人がいるじゃねえか。こいつもまがいものなんだろ。でもでも、きっと先輩解剖とか人体実験とかされるですよ。ここは尊い犠牲になってもらう方法で。うん、冗談でもそういうことは言わない。それよりもまずは体を元に戻すのが先なんじゃないの。このままだとあんたも他の人を襲っちゃうとか。それは大丈夫、彼が自分の意志で襲わない限りは。え、そうなの。でさ、渦中のお前はどう思うよ。病院では治せないよね、きっと。まずは私たちでなんとか手がかりを探すしかないというか。今のところはいろいろと不明瞭だがよ、秋葉に化け物がいるっつう動かぬ証拠があれば警察も動くだろう。それまでは僕たち自警団でなんとかするしかないな。そうだ、時風さんも私たちに協力してくれないかな。え、なんかいろいろと詳しそうだしね。いいでしょ。確かに私は彼らを調べていたけど、だけど私は彼らに狙われている存在。あなたたちを巻き込むわけには。いや、もう巻き込まれてるって。そうだな、大切な団員をわけわからん化け物に改造されちまった。俺からも頼むよ、力を貸してやってくれ。わかりました。じゃあじゃあ、しずくさん、団員名簿に名前と携帯番号を書いてください。携帯、ごめんなさい、私持ってないから。今時珍しいな。なら PC のメアドでもいいですよ。それも。連絡が取りづらいわね。家に電話だと気まずいよね。家は事情があってしばらく帰っていないので。何？まさかドキドキ家出少女かよ。家出というわけでは、泊まるところだってちゃんとあります。漫画もたくさん読めるし、シャワーだってある。おいおい、満喫じゃねえのかそれ。ひょっとして行くところがねえのかい。何やら訳ありのようだな。マスター、ここの2階確かガラガラ好き好きですよ。ん？ああそうか、寝具も一揃えあったな。おい、しずくちゃん、よければここの2階を自由に使ってくれ。遠慮なんかなしなし、こうして知り合ったのもなんかの縁だし。化け物のことを調べるなら君の協力は欠かせそうにないしね。近くにいてもらった方がいろいろと都合は良さそうだ。じゃ、決定。秋葉自警団に新メンバー爆誕ですね。まだ私は返事を。では少しの間だけよろしく
お願いします。さてと、いきなり事件の渦中に巻き込まれてしまった我々秋葉自警団であるが、お前化け物と戦ったとか言ってたけど、今まで格闘技とかやったことあんの？ゲームってお前、指先と反射神経はいいって意味か？なんか不安だな、おい。そうだ、わしの知り合いが秋葉でコロシアム、いわゆる闘技場を仕切ってんだけどよ、一丁そこで鍛えるのもいいかもしれんな。よかったら紹介してやるよ。ちょ、闘技場を仕切ってるってどんな知り合いだよ。いや、格闘技マニアが高じて管理人になっちまったらしいんだよ、これが。しかし闘技場は誰でも入れるわけじゃねえ。ちょっとした試験みたいなのがあるって話だ。今から連絡入れとくから、お前行ってこいよ。あ、なんなら雫ちゃんも一緒にどうだ。強くなっておくことは無駄にはならんと思うぜ。トーコも行ったらどうだ。テストなしですんなり入れそうだけどな。ちょっと、私はれっきとしたか弱いレディーよ。人聞きの悪い。悪くない提案だね。雫か瞳子、どっちかを連れて行ってみるかい。わかったわ。これから彼らまがい者たちを駆逐するには強くなることが必要だから。闘技場は中央通りを渡ってジャンク通りの向こうですね。行きましょう。決まってこいよ。Thank you.